はい、皆さんこんにちは。リーズテコンドーのリーです。今日はね、また裏話というのをね、したいと思うんですけども、テーマはですね、私の見たテコンドー奏者チェーホンヒという、タイトルでやろうかなと思っております。で、いつものことながら全然ね、準備も、脚本とかね、脚本じゃないな。それ何にも準備してないんで、だらだらとお話したいと思います。ちょっとね、流れが前後して、する場合もありますが、ご了承くださいね。知らない方もいらっしゃるので、簡単に説明したいと思うんですけども、テコンドーって今ね、4000万人と5000万人世界でね、やってる方が多いと、いると言います。競技人口あると言うんですけども、その創始者として、テコンドーのですね、命名をした、チェーホンヒというね、もともと韓国軍のね、将軍をされていました。で、そこから、総裁になって韓国でやってたんですけども、いろいろね、政治的なものがあって、朴大統領、軍事クーデターを起こしてから、そこでね、反対したので、命を狙われて韓国からカナダに亡命して、で、その時に、唯一のね、世界組織だった、国際組織だったテコンドーの本部をカナダに移したという感じですね。それがあったんで、後から空っぽになった韓国で WTF ができたという感じなんですけども、それはちょっとね、今日は置いといて、私がですね、初めて、お会いしたのが今から33、4年ぐらい前なのかな、まだ学生の頃だったんですけどね、1987年ぐらいかな、それくらいにお会いしました。最初の印象ね、非常に背が低い、160あるのかな、ちょっと具体的には分かんないですけど、本当にそれくらいあるかないかぐらいだったと思うんですね。で、背が小さいのにこれだけ大きな世界組織作って、で、その前の段階でもね、将軍をしてて、ね、軍人たちバシバシ鍛えてみたいな感じでやってたので、ね、よく言われるのはね、体が小さい、と気が強くなるっていうね、そういうなんか傾向があるみたいな感じだったので、もうそのまんまじゃないかなっていうね、すごいね、周りの従えてる人たちはみんなゴリラみたいな人たちだったんですけども、バシバシね、きついことも言ってましたし、指示バンバン出しながらみんなも小さくなりながらやってましたね。だからやっぱりそういうね、メンタルの強さっていうのは相当あるのかなと思いますね。で、裏話としてはね、直接聞いた話で、あとは直接聞いた話で本人からも、聞きましたし、あとそれの周りの、ね、人たちからも聞いたんですけどもね、軍でね、練習するんですね。で、いつも遅れてくるやつがいると。で、軍なのかな、そういう昔ですけどもね。で、いつも遅れてくる人間何人かいてから、そのうちにね、これ本人からも聞いたんですけど、パッチョンテさん、パットソンさんの方かな、どっちか忘れちゃったな、パッチョンスさんだったか、どっちかは原料の一人なんですけどね、非常に有名な。遅れてくるとね、いつもね、やらされるんですね、これで。剣立ての形でガンガン歩いていくとか、やるんですね。で、一緒に遅れてくるのがね、W の総裁だったキン・ウニョンさん。彼もいつもこう罰を受けてたみたいな感じでね。本当かどうか分かんないですよ。ちょっと私記憶もちょっと定かじゃないんで、もう何十年前なんで。間違ってたらごめんなさいんですけども、そんな話もね、確かあったような気がしました。はい。で、私がね、非常にこう近くね、お話しするようになったのが、90年代入ってからなんですけども、セミナーで、総裁の通訳をするようになりました。で、通訳したりとかね、技術をこう見せたりとかっていう形でやってましたし、あと97年ですね、日本語版の教本を作る時の責任者という形で一緒に作業をしていました。で、97年っていうのが総裁が亡くなる5年前ですね、2002年に亡くなったんで、もう日本でそれが一番最後に日本に入ってこられた感じですね。普段はカナダにね、住んでらしたんですけど、で、普段というか、日本に入ってきたら必ず泊まるのがね、新宿の京王プラザホテルでしたね。で、そこでね、大きな部屋を取ろうかといってもね、普通の小さな部屋でいいって言うんですね。すごくないですか？普通、将軍のとこだったらね、
特に韓国人とかだったらね、お前飛行機ファーストクラス準備しろとか、部屋はジュニアスイート以上で会議室ついてる部屋準備しろとかね、息子さんそうだったんですけどね、ジュアンさんはね。で、チェ・ウォンヒ奏者の場合は、飛行機は、ビジネスもダメ、エコノミーに準備しろって言うんですね。で、いや、疲れるじゃないですかと。もう結構ね、お年もあれなんで、いや、大丈夫って感じで、空いてる一番後ろで、全部なんだ、あれを上げて、肘掛け上げて、そこでもう寝るから大丈夫とかね。本当にこう負担をかけないように気遣われてましたね。で、部屋もまあ本当に小さい部屋で。で、奥さんとね、来られてたんですけども、そこで一緒に作業してました。で、まあ、あだこだいながら、もともとあった教本に対して、付け加えるものだったりとか、手直しするものだったりとかって言ってやってたんですけども、総裁ですね、まあ、総社ですね。日本語ペラペラで、まあ、もちろん英語もできますし韓国もできるんですけどね。で、奥さんもね、日本語ペラペラです。で、すごい若いんですね。で、もともとねアナウンサーをしてたのかな、すごい、だから声も綺麗で、喋りも、ね、日本語もすごい普通の人みたいに喋るんですね。で、私と創始者がこういろいろこうやってるとね、ちょっと私の言って言ってることと答えが変わってくると、横でね、奥さんがね、奏者に対して、ちょっとあんた違うわよみたいな感じで、結構上からねガーンとガツンと言うんですけども、奏者はね、ああそうか、ごめんごめんみたいな感じで、普段見れないね、セミナーとかね、そういうところでは見れない、姿を見れてとてもラッキーでした。はい。で、まあ、あとね、食事とか何やら取ってたのかなという、取られたのかということで、必ず行くのがね、新宿プラ、京王プラザホテルの、前に工学院大学があるんですけど、その先、ワンブロック先にですね、郵便局があるんですね。で、そこの郵便局前に、うどん屋さんがあって、三国一っていつも呼んでたんですか、呼び方合ってるか分かんないですけどね、そこで必ずうどんを食べます。で、お昼行こうかっていうと、もうそこでね、食事をしたりとか、いつもね、場所取り行かされたりとか、そんな感じでやってたんで、うどん大好きですね。日本でもずっと留学されてたんで、うどんよく食べてたって言ってました。はい。あとね、まあ裏話というかね、まあちょっとね、悲しい姿も見たんですね。で、どういう姿かというと、セミナーをやるんですけども、セミナーやった後にね、まあ97年って言ったらもう本当に ITF の技が完成された、もう例えばサインウェーブのやり方だったり、前はこうギザギザのね、アップダウンみたいな感じで、ちょっとロボット的な動きがね、柔らかい動きになったりとか、手もここから直線っていうよりも曲線で持ってきて、直線っていう、こう柔らかいこういうね動きっていうのを、これに変えるようにちゃんとね、修正するようにって言っても、セミナー終わったらね、そこに集まった師範たちが、いやもう俺たち変えるのもう面倒っちいよみたいな感じで、やんなくていいよっていうね、もう一番もう視野の上の方の人間たちもね、そう言い始めて、で、さっきもお話ししましたけども、実は日本語ベラベラなんで全部聞いてるんですね。で、裏に入ってバックヤード入って、はぁっていう感じで、これだからな、大変なんだよみたいな感じでお話もされてましたね。後に私もね、息子さんが総裁になった時にね、チェジュンさんの、ところで、本部の方で技術委員長という形でね、海外の方回りながらセミナーやってたんですけども、武道家ってね、プライドがね、やっぱりすごいね、あって、それはいいんですけども、変えないんですね。自分がやってきたのが全てだ、みたいな感じで。で、作った人間がこうやれって言ってんのに、それをね、俺はいらないよっていう感じになっちゃうんで、で、それも私やりながらね、非常にまた悲しいなっていうのをね、ちょっとその時ね、思いましたね。一体、なんなんじゃあ自分で勝手に流派作れよ、みたいな感じで、思っちゃうぐらいね、悲しくなっちゃうんですけど、まあそういう奥さんに叱られてるシーンだったりとか、うどん大好きだったりとか、あと教えたのにもういらねえよみたいな感じで、作った本人言ってんのに悲しいなという表情を見れたという意味では、私はすごくラッキーだったかなと思っております。他のね人たちが何もそういうのを見れないところでね、ラッキーだったと思います。そんな感じでよろしいでしょうか。はい、ではさようなら。